多分3文字とかなんか違ってるんじゃないかなっていう。霊感の強い人はそこの308入ったら気づくし、で一人で入らないですね。ホテルは2人で入るからどっちかがなんかね感覚的にするとかだったら分かっちゃうみたいですね。308に気をつけてください。いやー実体験でしたね。興味深いですね。毎回毎回こういう本田さんは実体験言ったら